1の30ビヤーディスティアーナサンシャヤプラマーダアーラシヤアビラティプランティダルシャナアラブダブーミカトゥバアナワスティタトゥバーニチッタヴィクシェーパーステンタラヤーハ病、怠け、疑い、注意、散漫、無気力、不節制、悪見解、三昧修行への不準備、三昧修行での不安定などの心の混乱、これらが障害。1の30ヤーディ、病、スティアーナ、怠け、サンシャヤ、疑い、プラマーダ、注意散漫、ビヤーディスティアーナサンシャヤプラマーダ、病、怠け、疑惑散漫、アーラシヤ、やる気なさ、アビラティ、不節制、プランティダルシャナ、誤った見解、アーラシヤアビラティブランティダルシャナ、無気力不節制悪見、アラブタブーミカトゥバ、三昧修行への不準備、アナバスティタトゥバーニ、三昧修行での不安定、アラブダブーミカトゥバアナバスティタトゥバーニ、三昧不準備不安定、チッタヴィクシェーパーハ、心の混乱、これらがアンタラヤハ、障害。チッタヴィクシェーパーステンタラヤハ、心の混乱、これら障害。1の30病に怠け、疑い心に注意散漫、やる気のなさに不節制、誤った見解持ち続け、三昧修行にほど遠く、三昧に入ってもすぐ転落。これらの心の混乱が修行を邪魔する障害の例。ビヤーディ、イルネス、病ですね。この病というものにどのように対処してきたか、どれだけ克服の努力をしてきたかというふうに思いを馳せてみるわけです。かつていろいろな病気をしてお医者さんに見てもらったり、あるいは自分であれやこれやの療法を試みてみたりとか、どなたでも経験があることと思いますし、また現在一つあるいは複数の病を抱えている方もおられるでしょう。それらの病を克服する努力をしてきただろうか、あるいは病は病のままに自分のやるべきことに集中するというふうな克服の仕方、あるいは獲得をしてきただろうか、そしてしているだろうかと反省してみるわけですね。スティアーナ、アイドゥーネス、怠けですね。これは誰にもあるでしょう。毎日毎日これぐらいのことはしなければいけないというノルマみたいなものがあるとして、それを 100% 毎日実践できるという人はまずいないのではないかと思いますね。一日のどこかで息抜きというよりもちょっと怠けてしまったりということはよくあることです。で、自分がやるべきことをどれぐらい消化しているのかに敏感に気づけば、逆にどれぐらい怠けているかにも敏感に気づくようになるでしょう。これまでのことは別にして、今日一日のやるべきことをどれだけ実践しているか、
あるいはどれだけ怠けているかというふうに見ていけば、このスティアーナ、怠けをテーマにした修行ができるのではないかと思いますね。サムシャヤ、ダウト、疑い。この疑いというのは、日常生活においても、あれやこれやの疑心暗鬼というものがあるでしょうし、また、聖者型の教え、例えばこのヨーガスートラも聖者型の教えの一つにあたるわけですが、そういうものの効用を自分の日常生活とか修行生活と照らし合わせてみた場合に、疑念を抱いてしまうということもあるわけですね。例えば、ある聖者の教えとか、あるいはヨーガスートラやバガバッドギーターの教えに感銘を受けて打ち込んでゆく。けれども、自分の病とか怠け癖などが治らないし、なかなか修行の進歩も見られない。となると、聖者型の教えに疑いを持ってしまう場合があるわけですね。それは自分の修行の仕方、あるいは打ち込み方が悪いだけで、別に聖者型の教えに非があるわけではないのに、自分の怠け癖などが理由であるところを、自分の怠け癖を無視しておいて、聖者型の方に火を持っていくというずるさが出てしまうわけです。そういうずる賢さも疑いに入るわけですね。ですから、信念というのは 100% 持たなければいけないわけでして、何がどうあってもその教えを信奉して実践してゆき、その結果はどうあろうとも問わない、不問にするというような強い信念、シュラッダーですね、を持たなければ、持たない分、この三者や疑いを持っているということになるわけです。先ほどのスティアーナ、怠けが自分のやるべきことを 100% やらないとしたなら、そのやらない部分が怠けであるというのと一緒で、100% 信頼して実践した結果を問わないという部分があればシュラッダーですが、信念ですが、いささかでも疑いを持ったならば、それはもう三者やになってしまうわけです。また日常生活でも、ありもしないことを自分の頭で作った思い、妄想であれやこれや勘ぐるというのも当然この三者やに入るわけです。どちらの三者や疑いも私たちの三昧修行を妨げるものであるわけですね。パラマーダ、ヒードレスネス、注意散漫。これはダーラナーの反対ですね。先ほどまでオームに対する念中というようなことをテーマにしていましたが、例えばオームというマンタラのジャパをするにしても、注意散漫になれば、オームと口あるいは心の中で唱えていても、第六意識、頭では別なことを考えてしまうということが起きるでしょう。これも注意散漫に入るわけです。ということは、私たちは日常生活において何かに集中してそれを持続するということは非常に少なくて、この注意散漫の方が多いということですね。何か一つのことをやろうと思うと、すぐ他の考えが出てくるというのは、自分の注意が散漫になっているということですね。別な言い方をすると、一瞬何かに集中して、その次の一瞬には他のことに集中する。また次の一瞬には別なことに集中するというのは、ダーラナー、一心一点集中、心を一つにして一つのことに集中するのではなく、あれやこれやのことに気を散らせているだけですから、このパラマーダ、注意散漫に当たるわけですね。自分の注意散漫にどれぐらい気づけるかが問題だと思います。アーラシア、スロート、やる気なさ。これは修行者としては問題外なのですが、日常生活においても
自分でしなければいけないことをどうもやる気にならないというようなことはよくあることですね。洗濯物がたくさん溜まっているけれども洗濯したくない。家の中が混乱したり、部屋に埃が溜まっているけれども掃除、整理整頓したくない。もう食事の用意をしなければいけない時間なのになんとなく料理をする気がない。あるいは職場でもこれこれの仕事をしなければいけないのにどうもやる気が起きてこない。瞑想しなければいけないのにどうも座る気になれない。など、あれこれやる気なさが出てきますね。やる気なさというのも出てくるわけでして、何もしたくないからやる気なさがそこにあるというよりも、私たちの体験記録である記憶にやる気なさという記憶があるわけです。これまでもあれこれしたくないということをしてきましたので、そのしたくないという体験記録が第八荒屋敷に種子、記憶、エネルギーとして保存されているわけです。それがひょいと第六意識の方に上がってきますと、第六意識においてやる気なさが広がり、それが自分の体を突き動かさない、仕事をする、瞑想をするということでは突き動かさないというふうに働くので、やる気なさが心身において実現されるということなんですね。あれをしたい、これをしたいという欲望も第八荒屋敷に体験記録の結果として記憶として残されているわけですし、このアーラスややる気なさというのも体験記録なのだということに気づかないといけません。ですからそういうやる気なさが第六意識に上がってきたなら、パッと手放して自分の第八アーラ屋敷にあるやる気の記憶を上げるように努力しないといけないわけです。もしそのやる気の記憶が少ない人は、今体験してやるんだという体験をして、それを記憶として入力しないといけないということです。今やればそれが記憶として残るわけです。そうしてそのやったんだ、やるんだという記憶が第八アーラ屋敷から第六意識に上がれば、やる気で満たされてまたやることができるわけです。ですからそういう意味では、失敗は成功の母ではなく、成功は成功の母なんですね。やる気を持つという成功は次の成功の母、母体になるわけです。アビラティ、ノンアブステンション、不節制。これは日常生活において、特に衣食住の中の食において注意しなければいけない問題ですね。暴飲暴食とか邪食とか、自分の食生活を見ていって、どれだけミタハーラから見たなら不節制儀をしているかに気づくのが一番手っ取り早い修行ではないかと思います。飲食物を取り入れる口をコントロールできないようであれば、自分は自分の第六意識、頭をコントロールすることはできないということです。ですから自分の第六意識の判断力と意志力を持って自分の飲食行為を節制するぐらいの力強い意識と意志を持たなければ、とてもヨガの修行には成功しないと思いますね。飲食における節制、不節制をよく見つめることができるようになれば、それは衣食住という日常生活全般における節制、不節制にも気づく力となりますから、どうぞ口のコントロールということからこのアビラティをご覧になっていってみてください。ブランティ・ダルシャナで誤った見解という意味です。この誤った見解というものは、私たちは両親から、そして幼稚園、保育所などの先生、
をはじめ小学、中学、高校あるいは大学、大学院、そして社会の中におけるあれやこれやの先輩とか指導者たちから実にたくさん受けてしまっているわけです。そのすでに受け取ってしまった誤った見解の存在にどれだけ気づけるかが問題になるわけですね。例えばヨーガの定義として私は自分意識の発見と解消ということを言いますけれども、いろいろな本を見たり、あるいはヨーガの先生と言われている人たちのヨーガの定義と比べてみてください。ヨーガはこれこれのものであると書いてあったり、あるいはヨーガ教室という看板などのもとに行われていることが一体自分意識の発見と解消という実習とどれだけ関係があるのかと見ていきますと、大体がヨーガにまつわるブランティダルシャな誤った見解の方が多いわけですね。私たちが修行していますヨーガの問題だけではなく、日常生活においてもこの誤った見解というのはどちらかと言いますと正しい見解よりも多いぐらいですね。例えば一つの事実の報道にしても、いくつかの新聞とかテレビ、ラジオなどに接してみますと、実に様々な取り扱い方がされていて、極端な場合には一つの新聞ともう一つの新聞では全く違う見解を私たちに提供していますね。そうすると、それはどちらかが正しく、どちらかが誤っていると普通の人は見るでしょうが、どちらも事実に即していない、つまりいずれも誤った見解であるということが少なくないのですね。事実に現場で接してきたならば、新聞報道のあり方というものがよくわかると思います。あるいはテレビで取り上げているようなスキャンダラスな問題などというのも 99% は誤った見解であると思ってもいいぐらいでしょう。そのように誤った見解を提供するのがマスコミであると、非常に批判、中傷、がましいことを言いますけれども、それぐらいに思っておいた方がよく、自分で事実を確認できていないことに関する情報は 99% は誤った見解かもしれないと思っておいた方が、誤った見解を自分の中に入力しない一つの予防線になるかと思います。いろいろな本を読んだり、人から話を聞いたりしたときに、勘ぐる、疑うという態度もまた良くないことかもしれませんが、それは必ずしも正しい見解ではなく誤った見解であるかもしれないぐらいの識別力は持っておいた方がいいと思いますね。ブランティ、ロン、誤ったダルシャナ、ビジョン、見解ということについて自分の記憶と照らし合わせて頻繁にお考えになってみておいてください。アラブダ・ブーミカトゥバ、アラブダの方はノンアテイニング、不達成のブーミカトゥバステージ、段階ということですが、これはヨーガスートラの中においては三昧修行の不達成ですから、三昧修行へ至るために準備ができていないことを指すと言われています。三昧修行を達成することができない、あるいはその準備ができていないということは、8段階のヨーガで言いますと、山に山、近海観海を十分にこなしておらず、瞑想座法としてのアーサナもしっかりしておらず、それからプラーナーヤーマの実習が十分ではなく、プラティアハーラ、感覚制御もできていない。よってダーラナー、一つのことに心を一つにして打ち込むことができない。そうしてそれを持続できないから三昧に至るにはとても無理であるというようなことですね。それから次のアナワスティタトゥワーニはインスタビリティ、不安定
という意味ですが、何が不安定なのかと言いますと、高いレベルから見ますと、三昧修行での不安定ということでして、一旦三昧に入っても、それが続かない、すぐこけてしまうというようなことですね。ですからこれは三昧修行への不準備よりも一歩進んだ段階ですけれども、三昧に入ってみてもなかなかその三昧が持続しないというようなレベルとお考えください。この辺まで行ってればまだしも、まだまだ行っていない場合の方が多く、大体が病、怠け、疑い、注意散漫、やる気なさ、不節制、誤った見解に侵されていて、三昧修行への不準備状態にあるということでしょう。チッタ・ヴィクシェー・パースとありますが、チッタは of the mind field、心の領域のヴィクシェー・パース、distractions、混乱ということですね。これはチッタ・ヴィクシェーパ、心の混乱として単独に取り上げる人もいますが、複数形になっていますので、病から三昧修行への不準備、そして三昧修行での不安定までを一括して、このような心の混乱と理解することもできますので、ここではそのように訳しておきました。そうしますと、1、病、2、怠け、3、疑い、4、注意散漫、5、やる気なさ、6、不節制、7、誤った見解、8、三昧修行への不準備、9、三昧修行での不安定という9つの心の混乱と、このように理解する方法がありますね。もちろん9までの後にこのチッタ・ヴィクシェー・パース、心の混乱を足して等と数える方法も可能ですね。どちらでも結構ですが、いずれにしてもいいことではないことがずらずらっと出てきているので、自分の中においてどれぐらいそれらを確認できるか、それが問題だと思いますね。これは they、それらが、あるいはこれらが、アンタラヤーハ、obstacles、障害である。障害というのは、その前の29節で、そうすることにより意識の内向の気づきが発揮されて、そして次の三昧修行の諸々の障害が解決されるとありましたが、その障害の説明ですね。これらの障害にどれだけ思い当たり、どれだけ克服の努力をしてきたか、そして今それらにどれだけ気づき、どれだけ獲得、克服できるかということなんですね。人事だと思わずに、自分の心の混乱だと思ってそれらと対面なさってみてください。復習歌1の30。三昧を邪魔するものとは、病気怠惰に懐疑心、注意散漫無気力に、節制のなさに悪見解、三昧修行に取り掛かる準備不足の障害や、三昧修行に入りつつ安定できない障害も、反歌1の30。恥ずかしながらの三昧は、病気怠惰に懐疑心、注意散漫無気力に、節制
のなさに悪見解。これらの三枚お手のもの。少年間で生涯除去。生涯の霊は病怠け。疑心不注意歩きなさ。不節制悪見三枚不準備。